こんにちは。ダディープライフへようこそ。さて、あなたは物語の力って信じますか？もちろん、感動したり楽しんだりする力は誰もが知ってますよね。でも、もし物語が国境を引き直して人々を支配して、歴史そのものを書き換える兵器になり得るとしたら、今回はですね、アリムジャン・イナヤト教授の講演録をもとに、まさに物語を兵器に変えるとも言える中国が用意できたとする壮大な戦略について深く掘り下げていきたいと思います。今日のキーワードは神話戦略、ミソストラテジーですね。これ講演した教授の造語なんですけど、神話とか伝説上の英雄の物語がいかにして政治的な目的を達成するための、緻密な道具として使われてきたのか、その裏側を読み解くための非常に面白い視点なんですよ。ほう。単なるプロパガンダっていう言葉では片付けられない、もっと根深い文化的なレベルの戦略をこれから見ていくことになります。面白いですね。つまり僕らが普段何気なく触れてる神話とか伝説の裏には、もしかしたら誰かの意図が隠されてるかもしれないと。では早速、その神話戦略という概念の、設計図から見ていきましょうか。教授はまず4つのキーワードを挙げてますね。神話、神話の力、戦略、そして神話戦略。はい。まず神話、つまりミソスからですが、これは教授の定義によれば、単なる昔話とか作り話とはちょっと一線を画すものなんです。ほう。神々とか超自然的な存在が登場して、世界の始まりとか物事の起源を語る。だからこそ、その文化圏の中では神聖な真実として受け止められると。真実としてですか？例えばギリシャ神話のゼウスが本当にいたみたいな、そういうレベルで信じられていたってことですかね？そういう側面もありますけど、もっと重要なのは神々の行動が、人間の行動の模範になるっていう点なんです。模範。教授が挙げる例で言えば、アダムとイブが結婚したからその後の人間も結婚するっていうようにですね、神話上の出来事が人々の行動規範とか価値観の原型、つまりブループリントになる。そうすると人々の中にこうあるべきだという一種の道徳的な義務感が芽生えてくるんです。道徳的な義務感ですか？物語を聞いただけでなんで人がそこまで強く動かされるんでしょう？単なる昔話として楽しむだけでは終わらない何か、その特別なメカニズムがあるってことですか？まさにそこが神話の力の源泉なんです。その義務感は個人の内面にとどまらないんですね。同じ神話を共有する集団全体に我々はこう行動すべきだっていう共通の意識、つまり集団的な意思を生み出すんです。なるほど。中国の社会学者ヒカツーはこの力について、神話は黄金よりも強力な人の心に働きかける比類なき精神的な力を持つと表現しています。黄金よりも強力。目には見えないけれど人々を同じ方向に向かわせる巨大なエネルギーになるわけです。なるほど。その大軍よりも強い精神的な力を特定の目標に向けるのが戦略、ストラテジーというわけですよね。もともとは軍事用語ですよね、これ。その通りです。戦略っていうのは手持ちの力をある概念に基づいて組織化して特定の標的を達成するための技術です。そしてこの力の部分にさっきの神話の力を当てはめたもの。それが教授の言う神話戦略、ミソストラテジーなんです。はは。定義を言うと、神話や神話的な祖先英雄を利用して異なる文化や社会を統合、誘導、変容させ、最終的には経済的利益などを得るための一連の行動となります。いやー、壮大な話になってきましたね。ちなみに資料に似たような概念で神学戦略、テオストラテジーという言葉もありますけど、これはどう違うんでしょうか？良い質問ですね。これは使うツールが全く違うんですよ。神戦略っていうのはキリスト教とかイスラム教みたいな確立された宗教そのものですね。つまり教会とか聖職者、聖典といった制度的な装置を利用するんです。はい。一方で神話戦略が利用するのはもっと曖昧で人々の心の中に深く根付いているもの。例えばテュルク神話の英雄オグズ・カガンとか建国神話のハイロオーロクとか、そういう具体的な神話の登場人物やそれにまつわる共通の文化的記憶に直接アクセスするんです。ということは、制度に頼らない分、より無意識のレベルに働きかけるというか、もっと巧妙なアプローチと言えるかもしれないですね。おっしゃる通りです。より文化に溶け込んだ見えにくい戦略と言えるでしょうね。さて、概念が分かったところでいよいよ本題です。
教授が挙げている3つのケーススタディ、これが非常に面白い。まずは中国神話の最大のスター、皇帝から見ていきましょうか。僕のイメージだとやっぱり漢民族の偉大な最初の皇帝という感じですが。それがまさに公式に語られている物語です。中国の人々が自分たちを竜の子孫っていうのは、この皇帝が竜の家臣、あるいは竜と同一視されることに由来するんですね。はいはい。そして現代の中国では、彼は漢民族だけじゃなく、国内56の全民族の共通の祖先であると位置づけられている。国家統一の象徴としてこれ以上ない存在ですよね。しかし、教授の研究はその常識に揺さぶりをかけると。そうなんです。教授が歴史資料を丹念に調べていくと、驚くべき可能性が浮かび上がってくる。それは、皇帝はそもそも漢民族ではなかったかもしれないということです。彼の出身地とされるのは、現在の甘肅省あたり。歴史的に見ても、この地域は漢民族の中心地じゃなくて、州農とかテュールク系、チベット系の遊牧民が活動したエリアなんです。ちょっと待ってください。だとしたら、なぜ漢民族の、それも全中国人の祖先ってことになってるんですか？ここにまさに神話戦略のプロセスが隠されていると。そのプロセスが実に巧みなんです。教授によれば、始まりは中国北西部のまだ文字を持たない人々の間で語り継がれていた素朴な交渉伝説だったそうです。ふむふむ。それを戦国時代あたりの知識人たちが文字に起こすんですけど、ただ書き写すだけじゃない。彼らは皇帝をどんどん神格化して、中国の神々の頂点に立つ存在へとアップグレードしたんです。なるほど。ここで最初の加工が行われるわけですね。そして、とどめを刺したのが歴史家の島仙です。彼はその神格化された皇帝を今度は実在した最初の皇帝として、正史である史記に書き記した。これで神話が確定的な歴史事実に変わったわけです。すごい話ですね。元は異民族のヒーローだったかもしれない人物が神になり、そして今度は全国民の歴史上の祖先に作り変えられてしまった。これはもう単なる物語の格用やなくて、アイデンティティそのものの乗り取りに近い壮大な戦略ですね。まさに。そして最終段階として、後の時代の支配者たち、それこそ旧のとかモンゴルといった非漢民族が建てた王朝でさえも、自己の支配の正当性を担保するために、我々のルーツも皇帝につながっていると主張し始めたんです。なるほど。こうして、もともと借り物だった神話が、数百年数千年という時間をかけて、多民族を統合し、同化させるための強力なイデオロギー装置として完成したのです。いやはや、スケールが大きすぎてちょっと前読みがします。皇帝のケースはいわば起源の書き換えですね。他にもパターンはあるんでしょうか？例えば人物じゃなくて土地そのものを神話に組み込むみたいな。鋭いですね。まさにそれが2つ目の事例、シーオーモーです。彼女は公式には漢民族の魔なる女神とされて、不老不死の霊薬を持つ存在としていられますね。彼女も皇帝と同じように、実はルーツが別にあるということですか？教授の指摘はその通りです。彼女もまた、もともとは漢民族の神ではなくて、西方の羌とか銃といった、チベットビルマ系の民族が信仰していた神だった可能性が高いと。その証拠に、彼女はしばしば虎の歯と尻尾を持つ半人半虎の姿で描かれますが、これは彼らのトーテム崇拝の名残だと考えられています。面白いですね。でも、より重要なのは彼女はどこに住んでいるとされたかですよね。その通りです。彼女の住まいは皇帝と同じく西方の昆仑山脈とされています。昆仑山脈。現在の新疆ウイグル地区、つまり東トルキスタンに位置する山脈です。ウイグルの研究者の中には、この西欧モの起源をテュルク神話の母神であるウマイと結びつける人もいるくらい、西方とのつながりが深いんです。ここがポイントですね。なぜ漢民族ではないかもしれない神々を揃いも揃って西方の、それも東トルキスタンの地に配置したのか。ここに戦略的な意図があるはずです。まさにそこが神話戦略の核心です。目的はその地に神話的な故郷、聖地を作り出すことでした。そうすることで中国の中心地にいる皇帝とか聖聖者たちに我々のルーツの一部は西方にあるとか、あの地は我々にとって特別な場所だという意識を植え付けだったわけです。これは我々は昔からこの地にいたんだという
後の領土拡大や支配を正当化するための非常に長期的な布石だったと教授は分析しています。なるほど。さらに、西洋母が持つという不老不死の霊薬。これもただの小道具ではなさそうですね。ええ。この霊薬の存在が、昆仑山脈一帯を歴代皇帝が渇望する理想郷、教授の言葉を借りれば赤いリンゴへと変貌させました。手に入れたい、支配したいと思わせる魅力的な目標に仕立て上げたわけです。彼女が周の木王に地図とか翡翠を送ったという伝説も単なる神話の一面じゃなくて、西域の支配権が中国の皇帝に与えられたことを象徴する政治的な物語として解釈できるんです。つまり、神話を使って物理的な土地に対する精神的な予約権みたいなものを主張しているわけだ。これは巧妙ですね。そして最後の事例はまさかのあのキャラクターですね。孫悟空。僕らが子供の頃にアニメで見ていたあの猿のヒーローが現代の領土問題に関わってるとはにわかには信じがたいですが。はい、これは神話史延暦の非常にわかりやすい現代版応用例ですね。ご存知の通り、孫悟空は明の時代に書かれた小説、西遊記の主人公で架空のキャラクターです。ええ。しかし、教授によれば、中国政府は近年、この架空の人物をまるでトートルキスタンを実際に旅した歴史上の人物であるかのように扱っている節があるというのです。具体的にはどういうことでしょう？ゆかりの地みたいなものを作ってるとか？まさにそうです。新疆ウイグル自空のあちこちに孫悟空の像を建てたり、国営メディアである人民日報がトルファン近郊の火炎山で孫悟空の姿にそっくりな岩が発見されたなんて大々的に報道したりしてます。はは。そしてこれを彼がここにいた証として提示すると。いや、それはかなり強引な気もしますけどね。しかしその狙いは明確です。大衆文化、特に子供にも人気のキャラクターを利用して、この土地は昔から我らのよく知る中国の物語の舞台だったのだという認識を国内の人々の潜在意識にすり込むこと。ああ、なるほど。難しい歴史の話をするよりもずっと効果的に領土認識を強化できるというわけです。これは非常に現代的な神話戦略と言えますね。なるほど。でもそれって、ある意味どの国でもある程度はやっていることではないですか？例えば、イギリスのアーサー王伝説も国のアイデンティティ形成に使われてますし、日本の皇室だって神話につながっています。中国のケースが戦略として際立っているのは、その意図性とか規模が違うということなんでしょうか？それは非常に重要な指摘です。教授もこの手法自体は中国特有のものではないと述べています。権力者が持命の正当性を神話に求めるのは普遍的な現象なんです。ええ。例えば、ジュルク系のセルジューク朝を建国したセルジュークベク。彼はもともとテント職人の息子で、王家の血筋ではなかった。そうなると、なぜ自分が支配者なのかという説明が必要になりますね。ええ。そこで彼は戦いに勝利した後、自分の家系図を35代も遡らせて、伝説の英雄アフラーシアーブにつなげたという記録があります。そうやって持命の家系を想像することで、社会に支配者としての正当性を認めさせたわけです。なるほど。中国のケースが得意なのは、おっしゃる通り、その意図性、体系性、そして何よりも同化という明確な目的を持って、数千年単位で継続的に行われてきた点にあると教授は見ています。そして、この戦略の応用範囲は政治や領土だけにとどまらないと、非常に身近な商業的な例も上がっていますね。はい、現代のマーケティングの世界ですね。これはもう神話戦略だらけですよ。あなたが履いているかもしれないスポーツシューズのナイキ。これはギリシャ神話の勝利の女神ニケから来ています。ああ、言われてみればそうですね。他にも家具のベローナはローマ神話の戦争の女神。トルコのペガサス航空はご存知、天馬、ペガサス。韓国の化粧品アモーレは愛の神。自動車のボルボも北欧神話に由来する言葉です。それは面白いですね。今自分の周りを見渡しても気づかないうちに神話由来の名前に囲まれてるかもしれない。EC サイトの Amazon だってギリシャ神話の女性戦士部族から来てますしね。神話が持つ強さとか神秘性みたいなポジティブなイメージを僕らは無意識のうちに商品に投影させられているわけだ。これも一種の経済的な神話戦略ですね。まさに物語の力を借りて商品の価値を高めて消費者の購買意欲をかき立てる。これも講義の神話戦略と言えるでしょう。では最後にここまでの議論を総括して教授が結論として挙げている
中国がこの戦略を用いたことによる影響を整理しておきましょうか。はい。教授の結論は大きく6つのポイントにまとめられます。まず第一に、中国は多民族の神話や英雄を巧みに借用し再加工することで、政治的目的を達成するための強力な神話の世界観を構築した。第二に、祖先崇拝という文化的な土壌を利用して、異なる民族集団に対して、その共通の祖先を代表すると主張する中央権力への精神的な服従義務を生み出した。皇帝を頂点に置くことで、巨大な家族のような構造を作り上げたわけですね。その通りです。それが第3の点につながります。皇帝を全民族の祖先と定義することで、中国は巨大な同化のるつぼとした。教授は中国の今日の巨大な人口も、この長年にわたる文化的民族的な同化政策の産物であるとまで主張しています。はあ。第4に、この手法は多様な民族集団を中国人という一つのアイデンティティの下に統合し、広大な領土の一体性を維持するために極めて有効に機能した。第5に、皇帝や竜といったシンボルは過去の遺物ではなく、今日においても国家のアイデンティティを形成し、強化するための現役のツールとして使われ続けている。そして最後に、シーオーモの例で見たように、シー域、つまりトートルキスタンを神話の舞台として描くことは、その地を支配するためのイデオロギー的な正当性を長きにわたって提供し続けてきたと結論付けています。いやー、こうして全体像を眺めると、物語とか神話っていうのが単なるエンターテイメントとか文化遺産ではないことが本当によくわかりますね。国家を建設し、支配者を正当化し、領土を主張し、さらには現代の商品を売るための非常にパワフルなツールになり得ると、神話戦略というレンズを通して見ると、歴史とか現代社会の風景が少し違って見えてきますね。重要なのは、我々が接するあらゆる物語の背後に、どのような意図や戦略が隠されている可能性があるのか、その構造を見抜く視点を持つことなのかもしれません。今回の分析は、主に国家という大きな主体がこの戦略を何世紀にもわたってどう使ってきたかに焦点を当てました。でも少し考えてみてください。今や誰もが SNS とかインターネットを通じて世界中に物語を創造し拡散できる時代です。だとすれば、21世紀の新たな神話は一体誰がどのような戦略的な目的のために今この瞬間も作り出しているのでしょうか。あなたのタイムラインに流れてくるあの感動的な物語ももしかしたら